車種のさ。ああ、CM ね。まあ、あ、めっちゃ綺麗ね。まだまだこれからのぐらい綺麗だ ね。じゃあここからもう山頂まであんま天狗焼き買いつつ行きましょう。綺麗だよね、今日。人いるとさ、通り道の写真撮れないけど。うん。綺麗だね。ね。よし。世の皆さんも来なくなるのかね。そのもんだ。今が一番ゆっくり紅葉を楽しめるのに高尾山。じゃあ行こう。明日また来るんじゃないの？今日土曜だった、うん、言うても今日土曜だった、うん、明日またガーッとね、ただごめん、時間のことも気にしてる3時に降りたいからさ、クリーネック食い終わった気がついたら、あっちも来たんだよね、市販のマスク持ってきたんだよ。でどうする？遠回りしていくか、この近道だから。すごいなんかうってなっちゃって、疲れてたんやろうな、体も。ちょっとよいしょ、
ポンチコくん出た出た、負けづらい、いや負けず嫌いワンコ、かわいい。見れば、スピードスターズ秋名スピードスターズ、スピードスターズなのよ、さあれじゃない、匠だけじゃん、優勝してるんだけど、長野とかあったらそういうチームあんだろうね、長野スピードスターズ、スピードダンスかもしれない ポップピッツ、ポップ、
Wednesday. Want you to go? ポップ疲れたの。夜が抱っこするか。足取りは山一歩。本当に今ここにお前はセバスチャンかと思ってセバスチャンどうした何がうんポップスチャンセバスチャン入った生きてる証拠あどうした炭鉱部できたこれ嘘身長伸びたじゃん3センチぐらいやったじゃんちっちゃいからだね足は伸びないけどね新約せずそうやなマジ入ってたよな懐かしいね、うん、だんだんいいよシークレットシュート吐かされるしんどコブ君抱っこしようか、はい、じゃあ抱っこねコブ君まだ歩きたいですかわいいよごめん。あいつにいる。まだいる？大丈夫？はい。はい。ちょっと待って。なんかの足なんかひっついた。顔さらしていい？誰の？あなたの。見てるし。じゃあ3時まで行こうか。どうきょう。疲れてる？俺って疲れてるよ。疲れてる疲れてる。ポップの目がビーダーマックみたいで可愛い。可愛すぎだ。可愛すぎだな。重いでも。ちょっとこれ重いな。頑張って。うん。頑張って。頑張ってさんか。ごめんごめん。あ、痛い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 。もうデブじゃないってデブりたいよ。今日は手に入れるっていうのか でここは黒を降りてもう今日帰るか
たまにはこっから帰る。あんだよね、下の方とより今の顔。花だけ。花だけ。ポップの頭。ポップの頭たまに見かけてます。チャルメラみたいなのです。チャルメラだよ、ここに。バス上げればいいの。犬何？ゲージの中入れてればいいの。あ、いやいやいや、普通に休みの日とかに。あ、そういうことか。散歩で連れてくれ。行ってみれば。俺が一緒に行くとね、あ、行つけーみたいな感じなんだからやめて。一緒に別に行くもんじゃない。なんでやねん。いや、俺もやだけど。特定される。特定されてもいいけどです。平日だから。いけんねえじゃねえかよ。土日のコンテンツ行かないよ。はい、キューちゃん、ポポ君を降ろせばいいじゃん。待ってよ、ちょいん。あ、ちょっと待って、左腕曲がったのに。はい、これどっち？こっちか。はい、オッケー、行こうか。ストレス溜まってたのか。やってねえのか。何が？明日なんじゃない？明日か。最近になってこっちのマイクロ USB からライトニングに変換した方が壊れなくて使えるっていう。思い出とゴミは持ち帰ろう。もうもうちょい頑張ろうぜ。なんであなたは戻るの？まだゴールですね。かわいい。ワンちゃんかわいい。だからわかんないですよ。だいたいみんな動きやっぱり朝日で一緒だな。一緒ってことはまだ若いな、あの子も。光り合ってたね。光り合ってた。回ってたけど、やっぱ米って回るなと思って。何でもいいけど、超腹減ったよ。キアちゃんは散歩行ってる？
全部出て、みんなで高速回転強いんですよ、うちのもんですよ、強いですね、高速回転して、なんか突然猛ダッシュして、また戻ってくる方がいませんか、やります、3回前からもう体力が勝手に勝手に、ついちゃった。これも。あ、いや、それ買ってよかったね。あ、ポコンって出た。やべ、動画に戻す。生まれてたので、うん、まだ出る、結構出たなと思ってて、あのシャッシャしないよ、危ないからしないで、ここでシャッシャ、あれあれ、うちのお母さんの実家だとあれ高級さってみんな言ってた、あ、でもシャッシャしない、じゃあ。あれしか道路走ってねえんだよ、あ、今日結構走る、やばくない、まあね、でもね、裏スキー場の裏道ってバレてからすげえ一般車が来るような話だったから、ああ、俺今でも覚えてるのがさ、東京ナンバーだから多摩ナンバーの人がさ、スキー場行くのに道分かんなくて、うん、あの、まあ、うちのお母さんのお姉さんの旦那、うん、道訪ねたんだよ、うん、もうさ、笑っちゃいけないんだけどさ、あんなさ、喫水のさ、東北弁通じるわけないじゃん、うん、まあね、道に着いた人にクエスチョンマークがすごい、うちの姉ちゃんがなんか慌てて話しかけて、あ、通訳になったんだ、姉ちゃんわかるのかな、あ、だってもう車運転でだから、あ、じゃあそうじゃなくて、あ、全然詳しいよ、東北弁、あー、そういうことね、寝たらいいや。おむつ全開ワンコ。プジョー見てる。プジョー？うん。並んでないね、そんなに。よし、いや、ちょっと一休みするか、ここ。ここ来るとだんだん寒くなる。何食べる？これ？助け？じゃあ座ってて買ってくるから。